Prudential Group を代表して2020年のRISEプログラムの終了にあたって一言ご挨拶させていただきます。本日もオンラインによる形式の終了式ですね。本当に状況が一変しました。2020年の活動は今津田さんからもお話ありました通り、コロナウイルスの影響を様々に受けて想定通りに進まないことあったかと思いますけれども、リーダーの皆さん、そしてメンターの皆さんのご尽力により1年のプログラムを見事に終了されましたこと、本当に心から敬意を表します。そして2020年の終了を心からお祝い申し上げます。2020年にリーダーの皆さんがそれぞれの地域で企画実施されたイベントを、その様子を私はちょっとウェブサイトで拝見させていただいたんですね。そしたら本当に、コロナの人と人との関係がどんなふうに変わるのかといった身近なテーマや、食品ロスといった社会問題に取り組んだチーム、あるいは沖縄の結婚の話を知ることで、シングルマザーやキャリア、貧困といった問題を取り上げたチームもありましたね。それぞれの、テーマの重要性もさることながら、この後皆さんからもコメントがあると思いますけれども、この経験がですね、本当に皆さんの将来の糧となるよう祈っております。今年は東日本大震災から10年という節目の年になりましたね。私が印象深く感じましたのは、街並みや道路を再建すると同時に、本当に地域に住む人々のつながり、それを取り戻そうと努力されている人々の姿でした。そのような中で皆さんが、この地域プログラムを通じて、コミュニティの課題解決に取り組むスキルを学んだり、地域の人々のつながりを持とうと、そういう努力をされることは本当に重要なことだと思います。そして、そのような活動を私どもの親会社である米国プルデンシャルファイナンシャルインクがですね、サポートしていることを本当に誇りに思っております。プルデンシャルは絶えず変化する世の中において、経済的な課題を解決して、人々の生活をより良いものにする。これを目標に掲げて、全世界でビジネスを展開しています。日本では生命保険会社3社が事業を行っております。ビジネスを正しく行った結果、地域のお客様の課題を解決することは、もちろん、良き企業市民として地域社会に貢献する会社でありたいと考えております。災害の時に被災地への支援活動を行うことはもちろん、日頃より地域コミュニティを活性化させる団体への支援や、地域の拠点単位、あるいは社員一人一人のですね、社会貢献活動を奨励しています。その中の取り組みを一つだけちょっとご紹介します。プルデンシャルファイナンシャルインクでは、全米でボランティア活動を行う中高生を支援するプログラムを行っております。日本でも生命保険会社3社合同で実施していて、今年で25回目を迎えます。昨年2020年はコロナの影響で中高生のボランティアも様々に影響があったと思うんですけれども、中高生の皆さんもいろんな工夫を凝らして活動を行っておられました。で、コロナ禍にあっても、このイベントに SOC にですね、250通、生徒数では1万名もの応募があったんです。優れた取り組みに対して感謝の気持ちを込めて、義援金を贈呈して、今年初めて私たちもオンラインでの全国の表彰式を実施しました。地域コミュニティに貢献している子どもたちを称えて、そして子どもたち同士の交流機会を設けてネットワークを広げることで、地域コミュニティを担う人材の育成にもつながることを期待しています。で、プルデンシャルはこれからもこういった地域社会が持続的に発展することに貢献していきます。皆さんがこの先、地域活動での活動を継続される中で、きっと何かのご縁で共に活動することがあると思うんですね。その日を楽しみにしています。今後の皆さんのご活躍とお幸せを祈って、私の挨拶とさせていただきます。本日は2020年の終了、誠に
おめでとうございます。以上です。おなえ様、ありがとうございました。それでは、2020年の地域リーダー、メンターの活動を振り返ってみましょう。2020年には、日本を6つの地域に分けて、8人の地域リーダーと地域メンターが共同して、それぞれの地域課題の解決に向けてイベントを開催しました。東北・北海道地域チーム A は、香りが消費者に届くまでの過程を学び、石鹸を通して北海道の自然を感じることをテーマに、東北・北海道地域チーム B は、進路に悩むアラムナイのために自分軸・カラーを見つけるテーマに、関東地域チーム A は、前年度から引き続き、フードロスやフードバンクなどの食をテーマに、関東地域チーム B は、フラットな社会の実現をテーマに、中部・北陸地域は、アフターコロナに僕たちは皆他人になってしまうのかをタイトルとした人と地域の関係性を考えることをテーマに、関西・中国・四国地域は、ジビエを通して鳥獣害問題の実態をテーマに、九州地域は福岡県の中学校で SDGs をベースにそれぞれのアクションプランを英語でプレゼンするというテーマに、沖縄地域は結婚を地域課題としてフォーカスし、結婚とは何か、自分の人生における幸せとは何かを考えることをテーマにイベントを行いました。それぞれの地域課題を見つけ、一生懸命考えたイベント内容は、どれも魅力的で興味深いものですよね。それでは、2020年地域リーダーへのアワード授与へ移ります。今、画面に表示されている皆さんが、昨年度の地域リーダー・メンターの皆さんです。日本語と英語でご紹介いたします。それでは、このライズプログラムに携わっていただいている一般社団法人ワールドイン東北代表理事兼業務執行理事山本美代さんからアワードの授与を行います。順番は北から南に行こうと思います。はじめにリージョナルリーダーへのアワード授与。メッセージ、そしてメンターからのメッセージの順で進めていきます。それではみおさん、よろしくお願いいたします。はい、キラリさん、ありがとうございます。2年前に活躍してくださったキラリさんがこうしてアワードセレモニーの MC として、来てくださったこともすごくありがたいですし、今日も、去年だけではなくてその前のからのメンターやリーダーも皆さんやサポートいただいている領事館だったり、プルデンシャルの皆さんからも、参加していただいて本当にありがたく思います。ありがとうございます。私はこの、一般社団法人 WIT というところを代表しておりますが、このライズプログラムの立ち上げの当時からカオルさんたち友達のスタッフの皆さんと一緒にこのプログラムのインプリメンターとして企画設計実施に関わらせていただいております。今日は、代表して皆さんにアワードの授与をさせていただきます。よろしくお願いします。それではアワードの授与に移りたいと思います。まず最初に2020年度地域リーダー東北北海道地域チーム A のリーダーを務めてくださった藁貝ひろみさん、あなたは東北北海道地域チーム A のリージョナルリーダーとして1年間にわたる友達アラムナイライズプログラムを終了いたしました。ここにあなたの1年間の尽力とリーダーシップ、いろいろな学びや成長をたたえ、ここに表彰したいと思います。おめでとうございます。ありがとうございます。昨年度東北北海道チーム A の地域リーダーとして活動しました藁貝ひろみです。1年間の活動を通じて私が変わることができたなと思うことが大きく2点あります。
一つ目が新たなことや自分が苦手だと思うことに挑戦することへのハードルが低く感じるようになったことです。ライズプログラムではリーダーシップトレーニング内のワークショップで発言する機会が多かったり、自分自身が主体となってイベントの企画、運営、報告をしたりするので、それまで経験したことのなかったことを実際にしてみる機会がとても多くありました。その中であまり経験のないことでも自分の頭で考えて行動すれば、新たなこともうまくいくことがあると実感することができ、挑戦することへのハードルを低く感じることができるようになりました。もう一つは自分の中で完成していない状態で他の人に伝えることに慣れてきていることです。私は他の人と話すことに時に緊張しがちであったり、その場で頭を働かせて考えて話すことが苦手だったりするので、自分の中である程度考えを完成させた状態にしてから他の人に伝える習慣がもともとありました。ですが、話し合いをしたり準備が万全でもない状態でも話す必要があったりすることがライズプログラム中にはありました。その時に不完全でも考えたことを話したりとか、何に困っているかを伝えたりすることで最大限自分の考えを伝えることができるようになりました。これらの変化は私の地域メンターの奈々子さんやライズを運営してくださっているスタッフの方々、在札幌米国総領事館の方々、他地域のメンターさんやリーダーさん、その他各イベントなどでお世話になったスピーカーさんやアラムナイの方々の温かいサポートがあったからこそ実現することができました。皆さん1年間本当にありがとうございました。私は今年度も地域リーダーを務めさせていただきます。昨年は森林アイヌ文化、香りに関するイベントを実施し、身近にありながらあまり知られていないことや、参加者の方々が学ぶ機会を、あまり知られていないことを参加者の方々が学ぶ機会を作ることができたと思うので、今回も自ら成長しつつ、新たな学びやアラムナイ同士のつながりを提供できるように努めたいと思います。ありがとうございました。はい、ひろみさんありがとうございます。素晴らしいスピーチを。ひろみさんをですね、1年間にわたってサポートしてくださったメンターの斉藤奈々子さんは、残念ながら本日参加がかなわないため、私が奈々子さんから受け取っているメッセージを代読させていただきます。はい、それでは奈々子さんからですね、ひろみさんへ。ひろみさん、この1年間皆さんと一緒にアラムナイ活動ができたことをとても嬉しく誇りに思っています。大きく成長したひろみさん、今年もワクワクする活動を一緒に作りましょう。北海道のイベントにもたくさん協力してくださった東北、北海道地域 のチーム B のかなこさん、ひなこさんにもありがとうございました。皆さんのおかげで友達という言葉の温かさに触れた1年でした。ありがとうございます。それでは、次にですね、東北北海道地域チーム B のリージョナルリーダーを務めてくださった大和田ひなこさん、1年間ありがとうございました。はい、ありがとうございました。東北北海道地域チーム B の地域リーダーとして活動させていただいた大和田ひなこです。私はこのプログラムでの経験を一言で表現するとしたら、自分自身と思いっきり向き合った時間だったと言えます。私はもともと自分に自信を持つことができませんでした。それと同時に自分と同じように自信を持つことができない人たちに向けてアクションを起こしたいと思っていました。テーマイベントではそんな自分の思いを生かし、女性らしさを保ちながら自分の自信を表現するための講座をテーマにイベントを企画しました。ミスユニバースをはじめとするゲストの方々を迎え、女性なりのエンパワーメントのあり方について新たな角度からのイベントを生み出すことができたと思っています。またこのプログラムに参加した当初は自分の進路を決めることができていませんでした。しかし今の目標は学校の先生になることです。学生時代にどのような大人と出会い触れ合いがあったかが、その後の私たちの自己肯定感に影響することに気づき、教師になる選択をしました。
私の1回目のイベントのテーマでもあった Find Your Color、 自分の色を見つけることができたことが地域リーダーをやって心から良かったと思えた瞬間でした。メンターのかなこさんはいつも優しく完璧な方で、いつも私のまとまりのない話の根っこにある考えを見抜いて、たくさんアドバイスをしてくださいました。仕事の仕方を一から教えていただき、一緒に活動ができて本当に楽しかったです。最後にこのプログラムを通してお世話になったカオルさんやゆかりさん、みおさん、友達インターンの方々や他のリージョンのリーダー、メンターの方々、そして多大なるご支援をいただいたアメリカ総領事館とプルデンシャルの皆様、イベントに関わってくださったすべての人に感謝の気持ちでいっぱいです。本当にありがとうございました。はい、ひなこさんありがとうございます。このひなこさんを1年間にわたってサポートしてくださったメンターの石倉かなこさん、メッセージをお願いします。はい、ひなこさんありがとうございます。このひなこさんを1年間にわたってサポートしてくださったメンターの石倉かなこさん、メッセージをお願いします。はい、東北北海道地域チーム B 地域メンターの石倉です。まずはひなこさんをはじめリーダーの皆さん、1年間本当にお疲れ様でした。そして支えてくださった他地域のメンターや運営の皆様、支援者の皆様も本当にありがとうございました。私がリーダーとして1年間一緒にやってきたひなこさんは、最初からすごく自分のやりたいっていう思いがしっかりあって、自分と同世代の若者や、特に女性がもっと自分らしい一歩が踏み出せるように、生き方やキャリアについて考えられるようにっていう気持ちをぶらさずに2つの企画を一緒に進めてこれたなと思ってます。そのひなこさんの持つ素直さとか意志の強さ、あとはその周りに影響を与えていくなんか明るさ、そういうパワフルさに私自身もすごくなんか楽しく一緒にやれましたし、なんかいろんなことを学ばせてもらったなと思ってます。特にそのひなこさんが素敵だなと思うのが、自分が頑張るだけじゃなくて、この人素敵だっていう人にどんどんアプローチをしていって、ミスユニバースの方をはじめ本当にたくさんのゲストの方を呼んだっていうのが、参加者にとってもかけがえのない出会いを作ったりとか、なんか勇気づけられる前向きさをなんか与えてくれるなんか機会になったなというふうに思っています。でこの2年間のメンターの機会で、私も去年 の関わりとかを生かして一緒に今年のイベント作りをできたっていうのはすごく良かったなと思いますし、今回でメンターは終わりになりますが、これからも一個人として、東北に暮らす一人としていろいろつながっていきたいですし、友達の一アラムナイとして、今年も何か応援一緒にやれることあればと思っています。はい、本当にありがとうございました。ありがとうございます。かなこさんには2年間のメンター本当にありがとうございました。はい、それでは次に関東地域チーム A のリージョナルリーダーを務めてくださった渡辺俊介さん、1年間ありがとうございました。ありがとうございます。かなこさんには2年間のメンター本当にありがとうございました。それでは次に関東地域チーム A のリージョナルリーダーを務めてくださった渡辺俊介さん、1年間ありがとうございました。ありがとうございます。皆様こんにちは。昨年度までの2年間関東チーム地域リーダーを務めさせていただいた渡辺俊介と申します。関東チームは今年度も関東チーム地域メンターである、ネギケンチさんと私の2人でフードロスというテーマで活動させていただきました。2年間の活動を今ここで改めて振り返ってみますと、私はこのプログラムに参加する以前は慎重で心配性、いわゆるネガティブ思考でした。そのため最初は控えめなイベントを計画していましたが、ポジティブな性格、面白いアイデアを兼ね備えているケンチさんとのコミュニケーションを通じて、もっと大胆なイベントにしようと考えが変わりました。このように最初はリスクを取ることを恐れていたのですが、ケンチさんとのメンター・メンティー関係を通じてサポートがあるからこそ、
リスクを取ることを恐れなくてもいいと気づくことができました。やはり自分にとって大きな変化はネガティブ思考からポジティブ思考に変わったことだと改めて思いました。私の担当チームはフードロスというテーマを軸にイベント参加者が個人でもフードロス問題に携われると認識してもらえるようなイベントをオンラインで実施しました。昨今の情勢によりオンラインという制約がありながらも、その中で可能な限りできることをケンチさんと試行錯誤し、最終的にはフードバンクの訪問、インタビュー動画制作、フードロス削減料理教室などを実施させていただきました。このように限られた状況の中で自分ができる最大限のことを実施しやりきったこと、またイベント後に参加者らがフードロスに興味を持ち個人でも携われるのだという気づきのコメントをいただいたときが、リージョナルリーダーをやってよかったと思いました。また、フードロスと聞くと大きなトピックであることから、アクションを起こしづらいというイメージをお持ちの方が多いと思うのですが、今回のイベントを通じて、一人でもアクションを起こすことができるのだ、などの声をいただき、アクションを起こしづらいというイメージを払拭できたことが、RISE で目指すインパクトを出したと思いました。最後となりますが、メンターのケンジさん、他地域のリージョナルリーダー、リージョナルメンター、スタッフ、スポンサー様、アメリカ領事館をはじめ、数多くのサポートと温かく接してくださり、本当にありがとうございました。今回経験させていただいたことをさらに活かせるような人物になれるよう、今後とも精進してまいりたいと思います。本当に今までありがとうございました。はい、俊介ありがとうございました。それでは俊介はですね、2年間にわたってサポートしてくださったメンターの根木健二さん、お願いします。はい、俊君、2年間にわたるRISEプログラムの活動、本当に本当にお疲れ様でした。俊君は昨年ですね、コロナ期間中に高校から大学に進学するという本当に変化が多い1年ともなりましたけど、そんな中でも本当に一生懸命RISEプログラムに取り組んでくれました。友達のことをあんまり知らない外部のゲストスピーカーさんに対してRISEプログラムのことを説明したり、企画しているイベントにお招きすることであったり、地域の協力者に対して定期的に、進捗共有とか情報共有をするミーティングを設定したり、最後はカメラの前に立って YouTuber みたいに撮影とかをしたりと、僕との定例ミーティングの前にも事前に話し合いたい内容とかを事前共有してくださりと、いろいろ不慣れなタスクはあったと思います。でまた大学の課題がすごい多い忙しい1年の中で、またオンラインっていう環境があったにもかかわらず、一個一個課題をクリアにしていく俊君を見ていると本当に感心する自分がいました。で俊君も、自分自身の成長ってなかなか実感しにくいと思うんですけど、過去2年間俊君と一緒に取り組みをしてきた中で、確かに確信持って言えるのが、俊君は本当に成長を成し遂げたことだと思います。で俊君もRISEプログラムの正式なリーダーとしては役割は昨年で終わりましたけど、友達のコミュニティ内、ないしはコミュニティ外でリーダーシップを引き続き発揮する場面は多くあると思うので、自分が熱心に思っていること、今まで培ってきたリーダーシップスキルも引き続き多くの人たちに見せつけていただければと思います。で週末俊君と設定してた定例ミーティングがカレンダーからなくなるっていうのはちょっと寂しい気持ちもあるんですけど、今後も一個人として俊君と定期的に連絡を取れればなと思っています。2年間本当にお疲れ様でした。で最後に関東チームへのケンジと俊のコンビを支えてくださった他のリージョンやメンター、他のリージョンのメンターさんやリーダーさん、あとは友達のスタッフの方々と、RISEプログラムの実施を可能としてくださっているスポンサーの方々に対しても、感謝の気持ちをお伝えしたいです。本当にありがとうございました。ケンジさんは3年目ということで、今年も引き続きメンターとしてお世話になります。よろしくお願いします。それでは次に関東地域チーム B のリージョナルリーダーを務めてくださった、小笠原ひろこさん、おめでとうございます。ひろこさんは本日ちょっと
都合が悪く参加が叶いませんでしたので、私の方からひろこさんのスピーチを代読させていただきます。2020年度関東地域チーム B リーダーを務めさせていただきました小笠原ひろこと申します。本日は大学の遠方への実習の都合で参加が叶わず残念です。申し訳ありません。周りの方々のサポートの上、この1年を務めることができ、大変感謝しております。ホスピタルクラウンや手話など、自分の興味のある分野について考えを深め、皆さんに共有する場をいただけたことは、自分にとって有意義で贅沢な時間だったと思っています。中でもひろこさんには、オンラインミーティングを繰り返す中で、これから人生を歩んでいく中で、大切なことを教えていただきました。ひろこさんはどんなトラブルが起きても冷静に対処してくださり、本当に心強く社会人としての振る舞い方について間近でたくさん勉強させていただきました。1年間本当にありがとうございました。これからも皆様のご健康とご活躍をお祈りしております。ひろこさんは本日ちょっと都合が悪く参加が叶いませんでしたので、私の方からひろこさんのスピーチを代読させていただきます。2020年度関東地域チーム B リーダーを務めさせていただきました小笠原ひろこと申します。本日は大学の遠方への実習の都合で参加がかなわず残念です。申し訳ありません。周りの方々のサポートの上、この1年を務めることができ大変感謝しております。ホスピタルクラウンや手話など自分の興味のある分野について考えを深め、皆さんに共有する場をいただけたことは自分にとって有意義で贅沢な時間だったと思っています。中でもひろこさんには、オンラインミーティングを繰り返す中で、これから人生を歩んでいく中で、大切なことを教えていただきました。ひろこさんはどんなトラブルが起きても冷静に対処してくださり、本当に心強く社会人としての振る舞い方について間近でたくさん勉強させていただきました。1年間本当にありがとうございました。これからも皆様のご健康とご活躍をお祈りしております。ゆかりさん、ありがとうございます。ひろこさんからのメッセージを、はい、代読していただき、それではひろこさんをしてくださった同じひろこさんですけれども、ひらきひろこさん、よろしくお願いします。はい、ありがとうございました。ですね、いいんですよね。はい。そうですね。オリエンテーションでは、なんとなく軽いノリで決まった案から、まあ、仕切り直しで、まあ、壮大なブレインストーミングから始まった、去年でウェルカムイベントをやったんですけれども、まあ、その中で、その壮大なブレインストーミングの中で、まあ、ひろこさんがご自身が興味あった、その治療ではない患者さんへのケアっていうところに落ち着いて、で、まあ、そのイベントの趣旨に合うスピーカーも探すことができて、まあ、イベントに招き、多くの方に参加いただいて、イベントであったと思います。で、まあ、その中で長期療養中の患者さんが社会とのつながりを保ち、まあ、社会の一員であるという感覚を保つ感覚が必要に大切であるということに気づいてたんですが、まあ、そしてそれを引き継いでテーマイベントでも、まあ、いわゆる病棟にいる患者ではないが、まあ、似たような感じで、まあ、ローのそのデフの方をテーマに設定してお話を聞き、みんなでワークショップで手話を学びました。まあ、両方ともイベント大変すごい多くの学びがあったんですが、まあ、実はこのスピーチをする際にまあ、いろいろ考えていて、まあ、実際に根底にあるテーマ私ちょっと若干忘れていて、まあ、去年のプロポーザルを見ながらいろいろ考えていたんですが、でもやっぱりその中で、まあ、そのテーマとかいろいろ基本的なことを忘れていたんですが、まあ、このブレインストーミングがすごいやっぱり心に残りました。あれはやっぱりすごい大変だったんですが、まあ、一番本当に重要なことで、まあ、結構なんか自分がやりたいこととか、まあ、自分のその強く思う軸みたいなところが見つけられたのかなと思って、で、まあ、今後の人生で何か役に立てていただければ本当に嬉しいことで、まあ、今後お医者さんになって、まあ、専攻を絞ったり健康研究テーマを決めるにあたって、まあ、多少なりと役立つのではないかなと思っています。で、特に今年は国試、まあ、来年ですね。なので来年の今頃良いお知らせが聞けることを楽しみにしておりますので、本当に頑張ってください。で、私にとっても本当に良い
実りのある経験とあった2年間となりました。で他の、メンターだったりリーダーの方とも知り合いで交流できたことは本当に楽しかったです。最後の年はコロナでリモートではあったんですが、皆さんと交流できたこと本当に楽しく思いました。サポートの運営側の皆様も本当いろいろありがとうございました。はい、ひろこさんありがとうございます。今日のいただいたメッセージはリーダーのひろこさんにもお伝えしておきたいと思います。はい、本当に2年間ありがとうございました。じゃあそれでは次に中部北陸地域のリーダーを務めてくださった伊藤大樹さん、1年間お疲れ様でした。はい、ありがとうございます。今年度中部北陸のリージョナルリーダーを務めさせていただいた伊藤です。私たちの地域では、人のつながりであったりとか、関係性に着目したイベントを企画をしていました。このプログラムを通じて私自身はですね、非常にたくさんのことを感じるきっかけをいただいたと思っています。まず私自身についてなんですが、メンターの新さんには定期的に相談の時間を作ってもらったりですね、またある時はわがままを言わせてもらって、僕が考えていることをこう脈絡なく伝えてフィードバックをもらうなどたくさんのサポートをしてもらいました。しかし私は時にですね、打ち合わせの時間であったりとか話し合いの時間がうまく取れずロスカになってしまうこともあったなと思っています。でそんな時にですね、新さんであったりとか事務局の皆さんからメッセージをいただいて、我が身を振り返るであったりとか、こうそんな自分自身と向き合う非常にいい経験もさせてもらいました。でそして何よりこのプログラムで感じた一番大きなことはですね、伝えることと続けることの大切さです。正直なところ、私自身はですね、この1年で何かインパクトを出せたかと言われると胸を張ってイエスとは言えません。それは何かに不満があるといったわけではなくて、自分自身もっといいものが作れたんじゃないかという、疑問みたいなところから来る気持ちです。でただこのプログラムは1年で終わるものではありません。リーダーであったりとかメンターなど関わる人々は、変わるんですが、過去に関わった人や実施した企画など、そういったものが次の代に引き継がれて、よりいいものが作られるのではないかと思っています。なのでぜひ次の代の方々は自分たちの力だけではなくて、周りの力とか考えをこう引き寄せるぐらいの気持ちで取り組んでいただけたら私としても非常に嬉しいです。最後になりますが、他の地域のリーダーやメンターの方々、そして運営の皆さん、サポートをしてくださった方々、本当に1年間ありがとうございました。以上です。はい、大樹さんありがとうございました。それでは、この、大樹さんをサポートしてくださった、地域メンターの福永真一さん、真さんよろしくお願いします。はい、皆さん聞こえますでしょうか。2年間にわたりこの地域のメンターを務めさせていただきました福永です。まずは大樹さんお疲れ様でした。この地域は、まず一言に広いというところがあって、で課題も見つけようと思えば見つかるし、なかなか難しいところは毎年の課題だったんですけれども、そんな中大樹さんは、ご自分の人生のなんていうかなで思ってきたことと課題をうまく結びつけてイベントを開催してもらったのかなと思ってます。で彼のとってもいいところっていうのはアイデアがどんどん出てきてフットワークも軽くて、もう人を巻き込む力っていうのがすごく強かったので、私はそこを陰からサポートするだけで今年は良かったので、本当に自分自身も勉強させてもらいましたし、こういう若い方が育ってきてるなっていうのは本当心強いなと思いました。で次の、この地域のされる方たちも非常になんていうかないい意味で自由な地域ではあるので、どう課題を設定するかっていうところで力を発揮してもらえばなと思っています。で最後になりましたけれども、スポンサーのプレゼンシャルさんの皆様、それから、事務局の方々、そして今日、こうやって祝ってもらっている仲間たちに、感謝を、申したいと思います。どうもありがとうございました。ありがとうございました。新さん、本当に2年間連続でのメンターありがとうございました。それでは次に、
関西、中国、四国地域の地域リーダーを務めてくださった。北野真帆さん、1年間お疲れ様でした。ありがとうございます。ありがとうございます。皆さんお久しぶりです。関西、中国、四国地域リーダーの北野です。この地域では地域の課題として鳥獣害問題を取り上げて地域のアルムナイと協力しながら現在の鳥獣害対策の現状や漁師さんをはじめとするジビエの生産過程などを共有するとともに実際にイノシシ肉を送って五感で感じ考えていただく企画をしました。実際に地元の漁師さんのお肉を定期的に購入してくださったり参加者同士のFacebook グループなどにおいてジビエの料理法やペアリングすべきワインなどさまざまな情報交流の場ができたりするといったインパクトを残すことができたんじゃないかなと思っています。振り返ってみるとコロナという未曾有の事態で1年間やり遂げることができたのはメンターであるミキさんとのメンターシップを丁寧に築くことを一番大切にしてきたからだと思います。コロナの影響で私は今まで一度もメンターのミキさんに直接お目にかかったことがありませんが、このように会ったことがない人とチームを組むということは私にとってとてもチャレンジングなことでした。そんな中で私たちは週に1回ミーティングを欠かさずに行い、企画に関することだけではなく自分たちの日常生活についてもシェアすることで相互理解を深めながら自分を見つめ直す機会にもなっていました。信頼関係の構築を大切にしてきたからこそ、オンラインイベント開催に向けてのさまざまな試行錯誤を行うことができました。この活動を通じて人間関係を構築するには互いの努力が必要になり、時間を要するものであり、そのプロセスをいかに大切にするかということの重要性を腹落ちさせることができました。それは事務局の方々、トレーニングなどで関わっていただいた方々、イベントに参加してくださった方々など、皆さんがいてくださったからこそ実現したことです。本当に感謝しています。特に私にとって人生における大切なメンターさんに出会えたこと、そのような関係性を築けたことが大切な財産です。この経験を糧に、来年度も引き続き地域リーダーとして、人とのつながりを大切にして活動していきたいと思います。皆さん、これからもどうぞよろしくお願いします。ミキさん、今度おいしいものを食べに行きましょう。ありがとうございます。はい、真帆さん、ありがとうございました。それでは、真帆さんを1年間メンターとしてサポートしてください。坂田美希さんですね。坂田美希さんは本日、残念ながら参加がかなわないため、私が美希さんから真帆さんへのメッセージを代読させていただきます。はい、それでは読みます。真帆へ。1年間バディとして一緒に活動してくれてありがとう。そしてリーダーとして2回のイベント、さらにおまけのジビエ料理配信イベントまで本当にお疲れ様でした。留学から帰国して早々コロナで大学生活も一変して社会的にも不安が広がって、そんな中でのオンラインイベント企画、初めて尽くしで去年の今頃は本当に大変だったよね。そんな中でも真帆はジビエを広めるという熱意を持って元気にポジティブにリーダーとして地域のみんなを引っ張ってくれました。アイデアが止まらない真帆、漁師さんや大学の先生、レストランのシェフまでどんどん巻き込んで一大ジビエムーブメントを起こしました。2020年宝物になったね。この調子で2年目もぐんぐんパワーアップしてくれると確信しています。毎週日曜日のコールがなくなって寂しいけれど、新しいメンバーとの交流を楽しんで、2021年も輝いてください。たまには私ともキャッチアップコールをしようね。2020年のプログラムは終わってしまったけれども、これからも真帆のお姉ちゃんのような存在でいられたら嬉しいです。最後に、真帆と私にこのような成長の機会をくれたカオルさん、ミオさん、いつも楽しく支えてくれたゆかりさん、インターンの皆さん、メンター、リーダーの皆さん、サポートいただいた領事館関係者の皆様、プルデンシャルの皆様、心より感謝申し上げます。ありがとうございました。はい、ということでした。はい、ありがとうございます。
それでは次に九州地域のリージョナル地域リーダーを務めてくださった黒沢遥さん、1年間ありがとうございました。はい、ありがとうございました。ご紹介いただきありがとうございます。人生で初めてドラムロールを受けるので大変緊張しております、はい。九州地域では、私が教員を務めている背景もあって、1年間一貫したミッションを掲げてきました。それは教室と世界をつなげるというミッションです。そのミッションをもとに私が教える約70名の中学生に多くの経験と学びを届けることが1年間できました。一例ではありますが、生徒は在福岡米国領事館の雪近藤社広報担当領事と交流したり、それから九州友達アラムナイとオンラインで共同学習を続けてきました。九州地域が地域に残したインパクトというのはやはり生徒に起こした変化、その一言に尽きると思っています。九州地域のイベントに参加した中学生が実際に部活動ではリーダーシップを発揮してキャプテンになったり、英語のスピーチコンテストに出場を決めたり、それから海外留学や外交官を目指し始めた生徒も中にはいます。これと同時に九州の友達アラムナイのダイナミズムも生まれてきたと思っています。50名を超えるアラムナイがオンライン上のコミュニティを今形成していて、そのうち7名は実際に中学生と交流をしました。ウィズコロナのこの厳しい時代にこうして結束してくださったアラムナイの皆さん、それからスタッフの皆さん、それから福岡米国領事館の皆さん、それから支えてくださったスポンサーの皆様、そしてメンターの亀石さん、このように生徒に起きた素晴らしい変化の数々を支えてくださったことに改めてお礼を申し上げたいと思います。1年間本当にありがとうございました。2021年もまた引き続き九州地域リーダーとして、それから教師として、また昨年娘が誕生したので父として友達世代の役割を、三足のわらじを履きながらも頑張ってきた果たしていきたいと思っています。これからも皆さんよろしくお願いいたします。はるかさん、ありがとうございました。今年も引き続きよろしくお願いします。それでは、はるかさんを去年支えてくださった、そして今年も継続でメンターを務めてくださる亀石太斗さん、よろしくお願いします。はい、皆様先ほどはるかさんのスピーチを聞かれて分かったような非常に素晴らしい方で、私はどちらかというとはるかさんについていくのが精一杯な1年間を過ごしました。はるかさんは世界の紛争をその本気でなくしたいという、強いパッションを持っていらっしゃって、で、強い思いに在福岡の米国領事館、それから中学校の先生方も皆さんエンカレッジされて、共感してたくさんの人が協力して中学生のために本当にどんなことができるのかということを考えて協力し合うとても良い1年間になったと思います。で、中学生からのコメントを読んだり聞いたりしていると、本当にその中学生にとっても普段の学校生活の中では得られない貴重な経験や気づきを得たようで、個人的には我々のその1年の九州での活動が何か世界の未来を少しでも変えたのではないかなと思っています。で、また今年もはるかさんと一緒に1年、より未来を大きく、より良く変えていけるように活動を頑張りたいと思います。で、最後にプルデンシャルの皆様をはじめとして、協力いただいた皆様に感謝をしたいと思います。あと皆さんあんまり気づかれてないかもしれないんですけど、今この同時通訳をですね、すごく頑張ってしてくださってる2人の通訳の方がすごいいい通訳をされているので、日本語ネイティブの方ももしよかったら少し聞いてみられると面白いかなと思います。今後もよろしくお願いします。ありがとうございました。はい、ありがとうございます。太斗さん、今年もよろしくお願いします。
それでは沖縄地域の2020年度地域リーダーを務めてくださった与那嶺里香さん、1年間ありがとうございました。はい、ありがとうございます。言いました。はい、皆さんこんにちは。2020年度沖縄地域リーダーの与那嶺里香です。私たち沖縄チームはウェルカムイベント、テーマイベントを通して若者を対象とした結婚についてのイベントを開催しました。結婚をテーマにした理由は、まず一つに沖縄では結婚や離婚から生じる社会問題が多くあること、そしてもう一つの理由として、結婚やパートナーとの生活はキャリアと同じくらい人の人生に影響を与えるのではないかという考えがあり、結婚というテーマを選びました。若者を対象として結婚に関するイベントが沖縄では前例がなくて、またとてもセンシティブなトピックということもあり、本当にこのテーマでいいのかとすごく悩み、正直当初は自信がありませんでした。しかし私のメンターのセイラさんやプログラムのオーガナイザーの川井さんたちとお話をする中で、前例がなくても日頃なかなか話しにくいトピックだからこそ、イベントとしてそのような場を提供する価値があるというふうに背中を押していただいたことがとても自信につながりました。またイベントの参加者からもパートナーが欲しいか欲しくないかも含めて人生の幸せを考えるきっかけになったとか、このような機会がもっと増えてほしいという声もいただきました。魅力ながらも私の考えに賛同し、結婚という点もオープンに話せるコミュニティを作れたこと、また自分の思いを形にするプロセスを学べたことがとてもいい経験になりました。そしてもう一つ、このプログラムを通して学べたことは、私の新しいリーダーシップのスタイルです。今までのリーダーとしての私は、自分の考えやスタイルを貫き先頭に立って皆をリードするというスタイルでした。しかし今回のプログラムでは、メンターのセイラさんと対等に意見交換をし、またイベントのサポーターの方々のアイデアを取り入れながら対等協力を意識して活動しました。新しいリーダーシップのスタイルに挑戦することでより柔軟性のあるスタイルを確立することができたことが大きな学びとなりました。最後になりますが、いつも一番近くで支え励まし合いながら活動したメンターのセイラさん、そして素晴らしい機会を与えてくださったオーガナイザーのミオさん、香里さん、ゆかりさん、そして在沖米国総領事館などのスポンサーの皆様にはとても感謝しております。ありがとうございました。はい、リカさん、ありがとうございました。それでは、リカさんをメンターとしてサポートしてくださった、アラオセイラさん、よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。2020年、沖縄リージョンのメンターを務めさせていただきました、アラオセイラです。まず、はじめに、リカ、本当に1年間お疲れ様でした。私はすごい、リカのメンターとして1年間活動できたことをとてもすごい誇りに思っています。理科は本当にしっかりしていて、リーダーシップがあって、私より本当にしっかり してるメンティーで、本当に私は2年間勤めたんですけども、メンターとしてメンティーからすごい学ぶことがすごい多くて、これから、理科と1年間活動した経験をもとに、私も少しうるうるしてきたんですが、すみません。はい、頑張っていきたいなと本当に思っています。沖縄リージョンはすごい人に恵まれていて、友達アラムナイ、そしてメンティーメンターの皆さん、本当にゆいまる精神がすごくて、沖縄に対するすごい気持ちがみんな あって、本当に沖縄の、メンターとして活動できたことはすごい私の中で一番大きなことだったなと思います。沖縄の活動を、サポートしてくださっている、友達スタッフの皆さん、そしてスポンサーの皆さんには本当に、感謝の気持ちでいっぱいです。私自身も本当に成長した2年間だったなと思います。本当に理科1年間お疲れ様でした。ありがとうございます。セイラさんも本当に連続でお疲れ様でした。お世話になりました。はい、それではこれでですね、全国の、
リーダーの方の授業、症状の授業が終わりました。キラリさんにマイクをお戻ししたいと思います。ミオさん、ありがとうございました。リージョナルリーダーの皆さん、おめでとうございます。そしてリーダーとメンターの皆さん、日本全国を盛り上げてくれてありがとうございました。本当に1年間お疲れ様です。続きまして、TOMODACHI Alumni インターン生の三原玲香さん、鈴木真帆さん、WIT のインターンの小西彩香さん、田中健人さんによるスペシャルな企画に行きましょう。それではインターンの皆様、よろしくお願いいたします。キラリさん、ありがとうございます。休憩に入る前にクイズについて簡単にご説明します。このクイズではカフートというオンラインツールを使います。問題が Zoom の画面に表示され、皆さんのお手元のデバイスで回答していただくので、スマートフォンでの回答をお勧めします。こちらの QR コードを読み取り、画面に表示されているピンとお名前を入力してください。パソコンでプレイする方は、チャットに送りましたリンクを開き、ピンとお名前を入力してください。それでは休憩に入りたいと思います。休憩は5分ほど取り、3時5分にスタートしたいと思います。なお、カフートの操作がうまくいかないという方は、チャットなどでお気軽にお知らせください。それでは皆さん、休憩に行ってらっしゃい。それでは始めさせていただきます。上位3名の方には素敵な友達グッズもご用意しております。操作方法はとても簡単です。Zoom の画面に問題と選択肢が表示されます。まず最初の質問は、今の気分は？です。楽しい、ワクワクの2つの選択肢から1つを練習がてらに選んでください。皆さん、ワクワク楽しいと回答してくださりありがとうございます。このような形で進めさせていただきます。それではここから本番です。ライズプログラムにちなみ、まずは北海道から沖縄まで各地域にまつわるクイズです。それでは北海道からスタートです。アイヌの言葉でイランカラプテとは？1、こんにちは。2、ありがとう。3、さようなら。正しいと思う選択肢を選んでください。こちらの写真はウェルカムイベントで行われたアイヌアートプロジェクトの伝統的なパフォーマンスの様子です。正解は1、こんにちはでした。続いては東北から。山形県小国町の特産品たかきびはひき肉代わりにも使うと美味しい、丸か×か。答えは丸でした。東北北海道地域チーム B のリーダーを務めたひなこさんによると、たかきびはスイーツ作りにもぴったりとのことです。おかずにもおやつにもぴったりな食材です。続いての問題は関東チームからです。江戸生まれの名物柳川鍋のメインは次のうちどれでしょう。1、土壌。2、アナゴ。3、うなぎ。柳川鍋は江戸時代から夏に体力をつけるための料理として親しまれていたそうです。
答えは1、土壌でした。どんどん進んでいきましょう。中部北陸地域の伝統工芸はこちらの写真にある欄間である。丸か×か。欄間とは日本家屋で天井と襖の間に作られる部分で、美しい彫刻が特徴です。答えは丸。現代ではこの彫刻技術が和洋を問わず様々な製品に応用されているとのことです。続いては徳島からの問題になります。こちらの郷土料理、原料は次のうちどれでしょう。1、お米。2、麦。3、そば。回答の答えは3、そばでした。そばの実は粉にひいて麺にすることが多いそうですが、徳島ではひかずにそば米として雑炊に食べることもあるそうです。続いても美味しそうな料理の話題です。沖縄で食べられている平屋地とは次のうちどれを指すでしょう。1、お好み焼き。2、お寿司。3、ラーメン。4、オムレツ。答えは1、お好み焼きでした。すごく美味しそうですね。皆さん沖縄に行った際にはぜひお試しください。さて、ここまでの順位を見てみましょう。1位、しんさん。2位、まみさん。3、きまほと書かれていますが、まほさんでしょうか。クイズはまだまだ続いていきます。次はけんたさんにバトンタッチします。はい、ここまで各地域のリーダーメンターに聞いた全国の豆知識を取り上げてきました。ここからは後半戦、2020年度に各チームが開催したウェルカムイベント、テーマイベントを題材にしたクイズを出題します。まずは北海道から。テーマイベントの題材は香りでした。そこで近年研究が進んでいる新たな香りの用途が紹介されました。次のうちのどれでしょう。1、医療。2、楽器。3、航空。答えは1、医療です。認知症の初期症状に嗅覚の低下があることから、香りで脳を刺激する研究が進んでいるそうです。続いては東北から。自分らしく輝くをテーマに3名のゲストをお招きしました。その中で紹介されたオンラインミーティングでの工夫とは。1、ライトを当てる。2、ティッシュ箱。3、白の背景。はい、実はすべて正解です。ちなみにティッシュ箱を3個分重ねて、その上にパソコンを置くとちょうどいい高さになるそうです。はい、続いては関東チーム A から。テーマはフードロスです。日本で1人当たりの1日のフードロスはどのくらい発症しているのでしょうか。赤 3g、 青 13g、 黄色 136g。
答えは 136g です。こまめな消費賞味期限の確認やフードバンクを通じた助け合いなど小さなアクションから始めていきたいですね。はい、続いては関東チーム B から。テーマイベントでは手話について学びました。そこで問題です。日本手話の文法は日本語の文法と同じである。丸か×か。ところでこの写真で皆さんがしている手話は I love you を表現しています。答えは×。日本手話には日本語とは異なる独自の文法があります。中部北陸地域は社会的孤立をテーマにしました。テーマイベントでのキーワードでもあったホームレスとハウスレスは同じ意味である。丸か×か。正解は×。ホームレスは社会的孤立、ハウスレスは経済的困窮を表します。ゲストにお迎えした NPO 法人放牧の奥田智志さんは、物質的な支援だけではなく、居場所やつながりの必要性についてお話しくださいました。はい、関西、中国、四国チームはジビエをテーマにしました。テーマイベントでジビエとのマリアージュを紹介した飲み物はどれでしょう。1、ワイン。2、牛乳。3、炭酸水。答えは1、ワインです。イベントでは友達アラムナイさん、アラムナイの大やか、大やぶきよかさんがジビエに合うワインと称したプレゼンテーションを行い、季節や食材に合わせた楽しみ方を紹介しました。続いては九州地域から。甲袋中学校の、皆さんが SDGをテーマにアクションプランを発表しました。最優秀賞に選ばれた班は海の豊かさを守ろうをテーマにプレゼンテーションを行いましたが、この班のメッセージは次のうちのどれだったでしょう。ゴミを拾おう、魚を救おう、漁師を助けよう。すべて正解です。どの班も大きな目標を自分たちにできることに落とし込んだアイデアを発表していました。はい、そして最後に沖縄からです。年間を通じて結婚をテーマにイベントを行いました。リーダーのリカさんにそのきっかけを与えたのはメグ・ジェイ氏の本人生は〇〇で決まるでした。〇に入る数字は20代、40代、60代、どれですか？はい、答えは1、人生は20代で決まるでした。結婚前の結婚教育と題して、人生を長期的な視点で見据えた上で、結婚について考える大切さを発信しました。それでは最後にボーナス問題を3つ出題します。まずは大使館からのクイズです。今年の3月3日ひな祭りに伝統的な人形メーカー九月が在日米国大使館に特別なひな人形をプレゼントしました。
誰を模したひな人形だったでしょうか。1、ジョセフ・ヤング臨時代理大使とパートナー。2、ジョー・バイデン大統領とファーストレディ。3、カラマ・ハリス副大統領とセカンドジェントルマン。4、ジョー・バイデン大統領とカラマ・ハリス副大統領。では4、ジョー・バイデン大統領とカラマ・ハリス副大統領のひな人形です。詳しくはチャットにお送りした YouTube のビデオをご覧ください。今日は友達アラムナイリーダーシッププログラムをご支援いただいているプルデンシャルからもクイズをいただきました。プルデンシャルには生命保険は人生最後の〇〇という言葉があります。〇〇に入る言葉は次のうちどれでしょう。1. ラブレター、 2. 請求書、 3. 感謝状、 4. ごちそう。4つのうちのどれでしょう。1のラブレターです。亡くなられた方が最後に愛するご家族に残す気持ちのこもったメッセージ、プルデンシャルはそんな思いを込めて生命保険をお届けしているとのことです。それではいよいよ最後の問題となります。友達アラムナイの人数に最も近いのは次のうちどれでしょうか。 1.90 人、 2.900 人、3.9000 人。では皆さんご存知3の9000人です。今後もさらに日本、アメリカ、そして世界で活躍する友達アラムナイのコミュニティが活性化していくことを願っています。クイズはこちらで終了です。それでは順位を見てみましょう。第3位はひなこさん、おめでとうございます。第2位はしょうこさん、おめでとうございます。そして第1位はマミさん、おめでとうございます。上位3名の皆さんには後日友達グッズをお送りします。詳細はメールにてご連絡します。クイズを楽しんでいただけましたか。ありがとうございます。それでは MC のキラリさん、マイクをお返しします。はい、インターンの皆さん、友達ならではのスペシャルなクイズありがとうございました。すごく勉強になることがたくさんありました。皆さん、クイズ何問正解できましたか。皆さん、今日は楽しい時間を過ごせましたでしょうか。それでは最後に閉会の言葉に移りたいと思います。閉会の言葉は米日カウンシルのディレクターオブプログラムズ&パートナーシップスの宇多田香織さんからいただきます。香織さん、お願いいたします。はい、ありがとうございます。素敵なクイズ、本当に皆さん、インターンの皆さん、ありがとうございました。皆さん楽しくできたでしょうか。マミおめでとう、1位はい、では、繰り返っても2020年のリージナルリーダー、リージナルメンターを務めていただいた皆さん、本当にお疲れ様でした。そして本当に素敵なテーマイベントやウェルカムイベントを作っていただき、いろいろなアラムナイコミュニティにいるメンバーをつなげていただいて、そこから自分の地域の中の
問題点や素晴らしいところやいろいろハイライトしていただいて、みんなにも知ってもらって、すごいみんなの勉強プラスみんなのつながりになって、なるようなイベントを作っていただき、そういう場を作っていただき、本当にありがとうございました。本当にいろんなテーマが出ましたね。皆さんもこの、ブックレットを手に持ってると思いますが、見えないけれど、本当にいろいろなテーマイベント、自然に関するテーマイベント、自分の強みと向き合うテーマイベントや、フードロスに関するもの、手話の世界を紹介してくれるもの、コロナでの人間関係の変わり方、ジビエへの面白さ、SDGs や英語への興味をどういうふうにリップルエフェクトしていくか、そして結婚へのいろいろな課題に対して考え方を、みんな本当にいろいろと、シェアしていただいてありがとうございました。今回この2020年のリージョナルリーダーのスピーチ、そしてサポートしてくれたメンターのスピーチを聞いて、1年間いろいろ本当にあったなと思って聞いてました。けど本当にみんながこうやってね、チャットの方で書き込んでくれているように、とてもとても温かいグループで、1年間会っていないチームもあれば、本当にもう全部バーチャルで1年間やったにもかかわらず、ここまで温かいグループで、温かい、メンバーで素晴らしいイベントができて、本当にこの一緒にこの時間を過ごすことができて光栄に思ってます。ありがとうございました。で今回はUS Consulate と US Embassy の方にも参加していただいて、本当にありがとうございます。先ほどまでは、大阪神戸コンスレットのアリシャ・エドワーズさんが参加していただいたり、那覇コンスレットの方から富山彩さんが参加していただいてくれました。本当にやっぱりこのいろいろな地域は米国大使館、米国領事館とともにいろいろやっているものなので、皆さんのサポートがあってならではのものです。本当にありがとうございました。そしてプルデンシャルさん、今日は、小野江志穂さんがジブラルタル生命からプルデンシャルグループを代表して、本当に今日はスピーチありがとうございました。やっぱり皆さんのようなサポートがあるからこそ、私たちもこういうイベントができるので、本当に感謝してます。素敵な質問、プルデンシャルのクイズをいて作っていただいた小笠原さんも参加してくれてます。ありがとうございました。本当に皆さんのサポートがあるからこそ、みんながこういう機会を作ることができて、そこからリップルエフェクトしていろんな人たちにハートをタッチすることができるので、本当に素晴らしい機会をありがとうございます。そして、スタッフの皆さん、今回、表彰状を出してくれているウィットのミオ、ずっと最初の方から一緒に作っていただいて、素晴らしいファシリテーションと素晴らしい温かいこの環境を作っていただいて、みんなのグロースをサポートしていただいて、本当にありがとうございます。でウィットのインターンとして彩香健人が今回参加してくれてます。彩香と健人と一緒に、私たちのインターンの真帆と麗華も今回クイズやったり、いろいろ毎回このスライドの練習を作ったり、本当にいろいろと練習をしていただいて、今日この場を作って盛り上げてくださって、本当にお疲れ様でした。ありがとうございました。で一緒にこれをプランしてくれているゆかり、みんなとのコミュニケーションをタイヤさんにいろいろと毎回やってくれて、本当にありがとうございます。そういう大事なコミュニケーションがあるからこそ、こういう温かいグループが作れているので、本当に感謝してます。はい、では最後になりましたが、皆さんこの週末を時間を割いていただいてありがとうございました。そして2000年のリージョナルリーダー、リージョナルメンター、私もちょっとね、サーラと同じようにちょっとうるうるしてくるんですけれど、本当にいろいろあった中ありがとうございました。これからも、2021年のリーダーメンターがイベントを作っていく中で、いろいろサポートしていただくことを楽しみにしてます。またいろいろとイベントで会いましょう。ありがとうございました。カオルさん、ありがとうございました。皆さん、このライズプログラムでの1年間を通して培った経験や人とのつながり、自分自身の成長などさまざまなことを得たと思います。この経験を今後の自分の人生に思う存分に生かして、皆さんのさらなる飛躍を楽しみにしています。それでは今日という素敵な日をぜひカメラに収めたいと思います。恒例の写真タイムに入ります。友達アラムナイコーディネーターのゆかりさんより説明を行います。
ゆかりさん、お願いいたします。はい、皆さん、これから写真撮影を行います。今日は人数が多いので写真は2回に分けて撮ります。友達グッズをお持ちの方はお手元にご用意ください。皆さん、素敵なスマイルでした。リーダー、メンターの皆さん、本当に1年間お疲れ様でした。アメリカ大使館、領事館の皆様、サポートありがとうございます。プルデンシャルグループの方々も多大なご支援をいただきありがとうございました。様々なイベントに参加してサポートしていただいたアラムナイの皆さん、ありがとうございます。これからも友達世代の一員としてよろしくお願いいたします。これにて、TOMODACHI RISE プログラムアワードセレモニーを終了いたします。ありがとうございました。